るわけじゃないですか。そのアルファのことを見てると。はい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 。となったら、そのもうボスと戦ってるところをスクショして、その全ボス分集めてねとか、にすれば、まあ、その証をドロップしてもらわなくても、どうにかできるんかなとか。まあ、そうか、それもスクショイベントの一部。ですね。で、まあ、そのボスと戦ったことを、そのまあ、何かで証明するしかないならもう、まあ、ボスを倒した証みたいなのが落とせるんなら、それはそれで一つ面白いとは思うんですけど、その、一発殴れば落とすようにしとけば、別にまあ、弱い人でも集めれるのは集めるじゃないですか。ボス戦。ボスからレアドロー。発でも殴ればドロップ判定。ボス、レイドボス戦。あとは、どうですかね。まあ、ガチャか。ガチャも一応。そうですね。まあ、ドロップでガチャが引けるみたいな。あとは達成報酬？全クリしたら。まあ、ストーリーをとかっていう、そのまあまあ何かしらの達成報酬でいいんでしょうけどね、その、何でも、その、まあ証集めてもいいと思うし、ストーリーでもいいと思うし、レベルとかでもいいと思うし、まあ何かあればとは思いますけどね。あとは、あれか、図鑑？だから、全モンスターを倒すとか、全 NPC に喋りかけるとか、全アイテム集めるとか、全エリア踏破とか、まあ、そんな言うてる人もいる？ 41 番の人かな？なんていうんじゃない、まとめると、コンプリートみたいな、コンそうですプね。リート。まあまあ、図鑑的な部分だと思うんですけどね。まあそうですね。コンプリート報酬とかかな。まるまるコンプリート。まあ、全アイテム集めるとかはまあ、確かに面白いかもしれない。その、プレイヤー同士の情報交換とかも、こう、できると思うんで、あれはどこで落ちるよみたいな。相手あったのが、触れている NPC に喋りかけたら、
そのかくれんぼ的なスタンプラリー的なだまあその要素。全部と話するっていうミッションの中で、まあちょっと見つけにくいやつがいるよみたいな。そうです、そうです。そんなのもありますね。まあでもあんまり、これちなみに、なんでしょうね。ライトユーザー。ライトユーザー。ライトユーザーには、まあ、スクショイベントと、まあ、その、ストーリー報酬とか、まあ、達成報酬も、まあ、段階で、こう、用意してもらえたら、まあ、ライトユーザーにも、まあ、それなりに。そうですね。さっき言ったら、その、党派とかになってくると、こう、奥の方まで行けないと、ちょっとしんどかったりするんで、それも、まあ、何パーセントとかで、まあ、出せるならですよ。やるなら。そうですね。まあ、福引きはまあまあ、その、できるなら、別に1個からでもワンチャン当たるわけで、そこは、まあ、ライトユーザーでも。とは、その、ドラゴンタワーが使えるなら、みたいな話も、まあ、ノブさんかなんかが多分言ってはったけど、その、どこまで行けたかでランキングにしてみたいな。使えるなら。この中国語のやつはちょっと俺分からへんねんけど、なんて言ってはんねやろ。パーティー組むのんと、どっか行くのんと、戦闘時間かな。これ何ですか？翻55訳の。番の人は。そうやね。ロンで NFT。55の人は、どんだけマップ、そうやね。歩いたか、で、パーティーまあ、組んでる時間？そうですね。エで、リア戦どんっだてる時け、間かな。パーティー時間とバトル時間。まあ、それを基準にして、ロンドか NT くれよっていう感じね。ですね。で、51が、くじ翻訳入れてくれるんだね、だが。で、デイリーミッションと、
国際親善ポイント。すいません。国際友情ポイントみたいな。ああ、なるほどね。いろんな国のああ、人なるほど、なるほど。とパーティー組むと、ああ、そうやな。面白いっですね。もまあ、そうやね、案としては。49も中国か。やばい。便利品。謎を解いて、モンスター倒して、テスト終了時に正しい量のアイテムが入ってないと、その問題は正解になりません。なるほどね。その、お題みたいなのがあって、それを解いた上で、それを満たせばもらえるかもね、みたいな。これはでも、まあ、できそうな、まあ、そうね。アイだから、テそムの、でいるんですかね。まあ、やれんことは、ないやろね。そうですね。あ、ログインボーナスね。あと、ログインボーナスと、レベルいくつ以下はおにぎり配るみたいな、ああ、言うてたね。案もありましたね。まあ、ちょっとイベントとは、そうやね。まあまあ、でも、その入れてほしい案ということで、まあ、あった方がいいんかな。まあ、その、しんどい人も多かったみたいやから。ログインボーナスか。ログインまあ、こボーれ、ナスログ結インボーナスって、そのゲーム側でもそうやし、多分、その、報酬的な部分でも言ってる人は結構いたと思うんで構。ですね。すよ。ボーナス。まあ、これはもう、でも、あれ、日本のソシャゲに、こう、毒されてというか、まあ、慣れてしまったがゆえの感覚なんやろうけど。まあでも、ある方ただ、が、やっぱりやろうと思ったらいるんやろね。何をですか？ログインボーナスがあるから、まあ、ログインしようかって思う人も、やっぱり、いるんやろね。一定数。まあそうですね。しかもそれがまあリアルマネーに、まあ、NFT ともなれば。まあ、そうだね。それはちょっともうやりすぎやけどね、多分。まあそうですね。入るだけで。まあでも3箇所あったぐらいなんで。まあ、そうやね。だそこにたないんだから、全部毎日入った人には、みたいなのが欲しいって話なんじゃないかな、多分。ですね。解禁賞が、とか、多分。前聞いた話で、運営さんが、自分らは、なんて言うんでしょう。ゲームファイで、ビジネス、まあ、ゲーム、ん？なんかゲームファイでビジネスするんだから、なんでしょう、ゲームをしてもらって、なんぼなんで、NFT の販売で稼ぐのは、ちょっと目指してるところが、ちょっとポリシーとはちょっと違うんじゃないか、みたいな
まあ、その今言ってるプレイ&エコの部分がね、だから。そうですね。それがあるみたいで。なんで、ガチャとかは、ちょっと、もしかすると、違うのかなと思っまあ、たり。その、どこまでのポリシーやろかやろね。その、例えば、MV を消費してガチャを回してもらってっていうのと、まあ、ゲーム内で拾ったものでガチャを回して報酬をもらえるかもしれへんっていうのは、まあ、ちょっと別個なんで、まあ、そのポリシーがああ、どこそまうでかっていう部分はあるかもしれないですね。ですね。そうですね。ちょっとこの、ベータの報酬とはちょっとあんまり関係ないことだったんですけど。あ、そうですね。はい。ゲーム内で拾えるもので回せる、まあ、ガチャチケットみたいなのだったらいいかもしれないですね。そう確かに。ですね。ゲーム性の点で、まあ。まあでもね、その結局ゲーム内で拾えるアイテムが NFT になる時点で、そのガチャチケはきっと有料で取引ができるんですよね。ああ、なそっか。まあでんかそうも、いうよね。はいは 難しいところですけど。まあ、それはセーフかもしれないですね。その、まあ、LINE がちょっとわかんないです。そ運営が、の、売り仮に出だっすてんじ自ゃない。分が、レンタルしてスカラーをされてる立場としたら、そのイベントがある間は、そのガチャチケットを集めて多分売ることに徹すると思うんですよ。だからまあ、それが正しいのかどうかちょっとよくわからなくなってきますけど、全部が取引できるってやっぱ難しいですね、考え方が。そうですね。どうなんですかね。全部が取引できる。確かに。ね、だから多分、それができても、ベータ限定になりかねないとは思いますけどね。まあでもやっぱりそのネタにはしやすいんですよね。ステップのパリチャレとか、まあミントとか、やっぱりみんな SNS 上げるじゃないですか。ちょっと見たことないっす。あ、マジっすか？テップンって何ですか？ すいません。僕の夢の中の話をしてました、今。いい国がね、暑いですね、今。暑い、ほんまに暑い。ありがとうございます。本当に。あんおなん、金尽きようでし入たらとへん思けいど。ます。なんいいかこと。ね、GAP がもう無限に作られて無限に売られてるという話が。2ドルで、1枚2ドルぐらいで買っちゃったんですけど。でももう倍になってますね。やるなあ。まあでももうやらずにトークンだけやる方がいいんじゃないですか。そいれや、安全そう策なん取るなら。ね。です。これね、ちょっと待ってくださいね、すいません。それほんま、そうだと 思うんですけど。ただの形を変えた、マイニングとかファーミングみたいな ことだと思うんで、いつかな？ 20 確か2020年ぐらいに、イーサ、確か20年だと思いますけど、イーサで、そのすごいディーファイが、出して、で、もともとはそんなゲームとかも全然なかったと思いますし、ディーファイの、まあ、銀行ごっこみたいな、で、まあ、金利つけてみたいな、イメージなんですけど、で、イーサ、ちょっとガス代が、とかいろんな問題があって、で、バイナンスが、
じゃあ、ガス代安いチェーン作ったるわっうて言って、バイナンスチェーンができて、んうん。うんうん。で、まあ、イーサの DeFi のパクリのものがいっぱい出てきて、で、そこからいろいろ広がって、で、今は、まあ、ゲームファイとかめっちゃ増えてまして、でも結局、ファーミングなんですよね。マまあイだっニて、ング。その、ステップンだって、結局歩いてる間だけ、ステーキング報酬をもらえるだけの、ディーそうファイでなわす、けそじゃないですうです。そういうか。もんですよね。で、原資もいりますしね。なんで結局、その最初のあれですけど、ガバナンストークンとか、ユーティリティトークン、まあ、独自トークンの波乗りが一番。まあ、それそうですよね。もう最近だから俺も、そのゲームのいっぱい出てきてるけど、なんか話題になる前にトークン買っといて、みんなが始めるときに売ったらええんちゃうのって、めっちゃ思いますけどね、見てて。いや、本当そうなんですよ。結局、ほとんどのやつが、そうですよね。その結局、そそうの、ね。1ヶ月、2ヶ月、原資回収できたとしても、多分それ最初にトークン買っといて、何倍かに、まあ、2倍、3倍でもなって、売ったら、多分1日で稼げるのと、2、3ヶ月で稼げるのと、ほんまにそう。同じ額ですよね。しかもまあ今みんなやっぱりその、わーっと入って、さーっと抜けていくじゃないですか。そうですね。だから結局初日とかがこうわーっと上がるわけで、もうそこで値上がりしたやつを売るのが絶対一番安定感があって賢いのはもう間違いないと思う。そうですよね。そう、だから元素にそうなられたら困るんですよ。今のままやとみんなそうやって動くんで。おお、どう、何なんですかね。経済。そう、だからこの間のそのサステナビリティの点やとは思うんですけど。やっぱり、もう最初から言われてる一番は楽しさ、面白さ、なんですかね。めちゃめちゃおもろかったらいいですけどね。そうですね。局、その、まあ、めちゃめちゃおもろくなるであろう、そのランドがこう UGC で出てくるまでに、まあ、何ヶ月かあるわけじゃないですか。販売まで数ヶ月って。で、その販売から稼働開始まではもうちょっとあるわけじゃないですか。そこまで楽しさが持続すればいいですけどね。めっちゃ怖いこと言うじゃないですか。いや、めちゃめちゃビビってんすよ。ほんまに。もう近づくにつれて。その、コンテンツ不足みたいなところが来ると、やっぱり。皆さん、本当にもう、稲子のように食い荒らして、次に行くじゃないですか。次から次から出てくるからね。そう、だから、その、食っては去るうちの一つに数えられてしまう可能性があるじゃないですか。そうなんですよね。怖いなと思って。やっぱり人が抜けちゃうともう成り立たないんで、そのポンジがどうのとか関係なく。やっぱ新要素をどんどん入れていって、そうですね。だからそのイベント用のランドみたいなのがこうずっと出てくれるなら、ソシャゲなんてそんなもんじゃないですか。こう新しいなんか、例えばなんとかコラボみたいな。で、次はどこどこコラボみたいなのをこうずっと繰り返すだけで別に何もやってること変われへんけど、まあ、聞きながらるわけじゃないですか。みんなガチャ引いて。確かに。だそんな感じに、こう、運営が、その、そこまで繋いでくれれやっぱガチャいるんじゃないですか。ば。いや、まあでもガチャがなくたって、その新しいランドができてそこでなんかもらえるとかになれば、みんなそこそうですにね。駆け込めやろし、だコンテンツが尽きなければ結局稼ぐ理由というか借りに行く理由がなくなってしまったらやる必要もないんで。エコや言うたって、アイテムも売れへんしね。みんなが頭打ってしまったら。
まあ、それはここで言ってもどうにもならないんですけど。まあ、でもその UGC のランドが始まれば、それを勝手にプレイヤーがやってくれるわけじゃないですか、そのユーザーたちが。要するに、運営がイベント用意せずとも新しいイベントが次々毎週に生まれるような世界観になるわけで、そうなればおもろいのは見えてるんですけど、そこまでがきついやろなって正直今思ってますけどね。しかも、この UGC とかも、かなりエネルギーいるじゃないですか。い作るる、方、もう絶クリ対エエイグいターと思さん。う。エネルギーというか、リアルに金もいるしね、絶対に。ああ、そうですね。まあ、自分で作れる人でもすごい、時間もいりますし。相当なチームやと思うけどね。そうですね。本当 UGC ランドなんて、まあ、ランドじゃなくても、装備とかもか。なんだ、そうなんで 3D すモよ。デル。NPC の装備を用意し、ランドのそのオブジェクトも用意し、モンスターも用意し、落とす NFT も用意しとなれば、相当な労力。ですよね。まあでも、企業となれば外注すればいいんで、テレビ CM 打つのと変わらへんぐらいの金で多分入れると思うんで、そんなにきつくはないと思うんですけどね。やっぱりこう、まあ、MMORPG っていう世界観はちょっと 3D じゃないと無理かもしれないですけど。それはでもあれじゃないですか。今、それこそミルネが、ホワイトリスト配ったりしてる、何やったっけ、ワールド、なんたらかんたら。なんか。なんすか、それ。なんか、ワールラドグなナんロクちゃオンラインみたいな感じで、とかで、なんかこうやって話題になってたけど。あ、じゃあ、ウィング・オブ・ミス・アドベンチャー。なんだなんだ。ウィング・オブ・ミス・アドベンチャー。ちょっと待ってくださいね。どれだ？多分見るならツイートにね、もうハッシュタグをとこう、いろいろやってはるけどね。これか。何これ。割とまあ古い感じの 2D、2.5D みたいな感じでやってますけど、まあ、メタバースかどうかって言われると、まあ、メタバースではあるけど、UGC がない感じなんで、まあ、どんな感じなのかよくわかんないですけど。こういうのの方がまだ 3D にしなくていい分、そうですね。作りやすやっぱり、そうですそね。うだな。まあ、どこまで先を見据えるかですよね。そうですね。それこそ、暴走東京なんかは、メタバースのアバターに使えるようにしますとか、この間もクローン X が、それこそ、
どこのメタバースも使えるようなやつ配布しますよ、みたいなんで配ってましたよね。なんか美いいじ容ゃのないパッですか。クみたいな感じでこう、自分だから丸めてアバターにするみたいな。それぞれの持ってるその NFT を。まあなんそういうか、のが入るところってなったらやっぱ 3D じゃないと使えへんかったりするんやろうし。まあでも最終運営が受けようとか出ましたよね。請け負うですか？そうそう、UGC のランド。そのランド請負業者みたいなのが生まれると思いますね、脇さん言ってたんですけど、もしそんな人らが出てけへんかったら最終、原付地の公式で請負って作ることになるかもしれませんみたいなことは言ってましたけど。ありましたね。確かに。そうか、でもいろんな。いろんなところが、プロジェクトが入ってきて、リアル、リアルワールドの会社も入ってきたり、そうですね。それこそモンストとかとコラボしたり、うん。おお、まあね、大きなゲーム。まあ、NFT が配れればいいですけどね、モンストとかで。まあでも、LNI のプレイヤーを連れてくって言ってなんか出てきんことないですよね、多分。どうするんですかね。得れない。アイテムとか引き継ぐわけにはいかないですし。まあ、やっぱり何かしらの NFT をドロップしてっていう感じでしょうね。そのアカウントと、ウォレットを接続して、エアドロップしてもらってって感じじゃないですかね。そうですね、でも。うん。ところで、そんなもんなんかな？そのベータイベントでこうできるのは。ですね。まあ、そのヤマハさんのバグ報告？まあ、これもまあ、あってもいいとは思うんだけどね。ちょっとめんどくさいぐらいにしといていいと思う。その前言ったその報告をパンパンパン入れるようにしてしまうと、もう名刀さんも大変やし、どうでもいいことも言われるやろうから、こう。まあ、細 Google かフォームく。なりなんなり、こう、ちょっと手間がわざわざ言うぐらいにしといたら、その、どうでもいいこと言ってくる人は減るかなと。そうですね。確かに。で、しかも、この個数制限をかけといて、そう報告ですね。できる。で、まあまあ、そこに報酬が、まあ、お礼が出るかもみたいな感じでいいと思うんですけどね。そうですね。まあ、デバッグは大事なんじゃないですかね。まあ、その今回のベータテストの目的がまだやっぱりちょっとこう出てないんで、まあ全部なんでしょうけど、アルファはね、その負荷テストはうんぬんって言ったから、そのプレイ量がみたいなとこ大事だったんやろうけど。多分それ、加藤純一さんが出なっちゃいましたっけ？あ、そうそう。
そのベータでクリアしたい機能に貢献したユーザーに、みたいな。ータで何を。全部なんやろうけどね。そら、アルファでなかった分全部なんやろうけど。いやー、でもどこまでできるか楽しみですね。まあ、そうやね。怖いけど楽しみやけど怖いかな。まあそうですよね。だって、いける金額がえぐいですもんね。まあ、みんなね。しかもまあ、今下がってるし。まあでもね、この3ヶ月ごとにあえて枚数が増えていくと考えたら割とゾッとしますけどね。MV の。僕、ベスト、もうすぐあれですね。ベスティングが。ですよね。あれは、8月末か9月頭ぐらいか？ちょっと今。アルファ1の途中だったんですよね。報告があったのは。前回5月半ばぐらいで、やばいって。ずっと開けてあるんで、ああ、見れんのかな。テスティング。うわ、見れへんや。ポリゴンチェーンで見るって。結構テ前スまで戻らんだ感じ。ティング。3ヶ月半ってことは、まあ、もう8月末か9月頭まあざっくりそれぐらい。わあ、きつ。まあまあ、だからその、プレイヤーが増えて上がったところで、まあ、行使してもいいんでしょうという感覚なんやろうけど。まあ、どこもそんなもんなんやろうけどね。運営保有分のその、放出。運営の分はあれ、いつでしたっけ？なんかちょっとずれますよね。僕今見あ、てそうるなんのや。は、トラストパッドの IDO のベスティングなんで。ホワイトペーパーやと、3ヶょっ月と。後とかな。IDO が3.5ヶ月。で、プライベートセールが3ヶ月、アドバイザーが3ヶ月、運営が3ヶ月よね。17回に分けて17分の1ずつ解放。アドバイザーが、13回に分けて13分の1ずつ解放。プロモーション関係者が3ヶ月ごと、3回に分けて3分の1ずつ解放やから、まだプロモーション関係者にも出るんちゃう？今まで。次は最後。3回目。かな。いっぱい売りやすが。すごいね。やっぱり枚数が増えて、こう、ベスティンコントラクトの時に下がったのが、響いてるもんね。まあ、いや、タイミングなんも悪か、かったんだけど。これはじゃあ、ロンドで稼ぐしかないっすね。いや、まあ、それはほんまにそう思ってるけどね。プレイで稼げればいいけど。あと、プレイで、まあ、プレイもそうなんですけど、これって、なんつうか、ですね。結構、多くのゲームって、まあ、先行者利益というか、このユーティリティトークンが、このミニランドみたいな仕組みになってるのってあんまりないと思うんで、その後乗りがしづらいみたいなことがありますけど。まあ、元素は、ミニランドできる前からも、まあ、価値一定にゲーム内では保つようにってなってたんで、
そうすると、そうすると、まあ、単純に、まあ、いつ勝っても、ゲーム内では同じ価値で持っていけるじゃないですか。1万円分なら1万円分。まあ、数秒の間にすごい変動したら、ロンドが別ですけど。なんで、まあ、単純に、何も考えずに買えるまあんで、確かにそこをもっと打ってもいいんやろうね。売りにしても。そうなんですよ。もうこんなん、12月から言ってますからね。言うたら言うたら確かに。でもまあ、マキさんもそれをこう言わへんよね。この間のそれこそサステナビリティの点でも。まあ、こう言語化するの難しいんやろうけど。本当は、どうなんですかね、本来。ミニロンドが、ミニロンドがない方が、開発はあったんじゃないかなって思うんですよ。ロンドンに対してね。あ、そうです、そうです。そのプレイせえへん人が買うっていう意味で言う。その投資家目線での買いっていう点で言ったら、まあ、そうやろね。そうなんですよね。ミニロンド。まあ、管理しやすさの税制面とかではいいのかもしれないですけど。まあ、それで言うと、買いたい人がいないと売れへん。のに、ゲーム内でそのロンドを稼がなあかんっていうのは、一個、俺は怖いなと思ってる点で。ああ、まあそうですね。そうなんよね。その、買いたい人がいい品買ったら暴落していく一方やし、まあ、安ければ買うんかもしらんけどね。やっぱ買ってまで欲しくないと買わへんわけで。ミニロンドの流動性って、どうやるんでしょうね。基本はもうロンドが担保になってるわけですよね。そうやね。で、もうその取引所だから CX に上がるんやったら、誰かがその売り板を買いに来てくれないと売れへんわけで。ほんなら、ゲームそう内ですでね。ロンドが常に不足する形にしないと、成り立たないんですよね。そうですよね。あ、それは、あれですね。あれと一緒ですね。何でしたっけ。まだやってるんでしたっけ、タイタンハンター？ああ、いや、どうやろうな。まあ、あれはまあまあ、まなんか、引き出したくても引き出せないみたいな、あ。勝手にしてまあ、それがだから、みんなの言う、NPC が持ってるロンドンの枚数に限りがあるみたいな、ミニロンドンの枚数に限りがあるみたいな。はいはいはい、そうです、そうでね、そこにまあ当たるんやろうけど。なんですよね。再投資はみんなそんな頑張ってするんかなと思って。うわ、ロンド足りひん買ってこな、みたいなね。買ってきてくれるんかな。そんなしょっちゅう。お、どうですか、その他の、ランナーランドとかやってますよね。ランナーランド、はいはそんな時に、その再投資ってするもんですか。僕はしてないですね、しないじゃないですか。そんなこう、スイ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 現金をこう、追加投資するもんかねとは思うんですけどね。誰がロンド買ってくれんやろっていつも思ってるんですけど、僕は。こう、初めにボーンと NFT 買うとかやったら、まあね、その先の有用性もあるからわかるんですけど。はいはいはい。買ってくれていいのかなって。それやったら、それこそ DEX で、こう、
LP 組まして、流動性があって、みたいな方が、イメージはしやすいですけどね。ああ、まあそうですよね。うん。いくらぐらいのプール金で回すのを想定してるんでしょうね。そのミニロンドそう、そうね。だまあ、と。プレイヤー人数も、それも今日俺も言ってたけど、プレイヤー人数もちょっと分からへんと。ね、どんぐらい来んねんろって、そのまあ、意図的に抑えてるって言うてはったけど、ほんまに、そしたら、その、テスターのチケットの枚数に対して、想定した人数が入ってきてんのかなとか、もう、俺らから見れば、ゴールドの時点でバグってるやんけって、思っちゃう部分もあったりとか、その想定の人数がどんなもんで、どんぐらい動かすんやろうな、みたいな。そうですよね。ね、何人ぐらい来んねやろうと思って、ほんまに。まあ、でも、このベータの、この案なんかも普段見に人がいっぱい書いてくれててすごいなとは思ったんですけどね。ああ、そうですね。うん。みんなさんね。やっ結ぱ構りいいねんなとこう、その何なんでしょうね。元素しかほぼ知らない人もたくさんいると思うんで、やっぱりちょっと、ね、あんま、その、ランナーランドとか、ことはちょっと、プレイヤー、なんでしょう。なんか層が違いますよね。まあそうやね。まあ違うってわけじゃないんやろうけど、その、とりあえずツイッターで話題になったやつに飛びつくそうって多分一定数いると思うんですよ。まあ自分もそうやと思うんですけど、まあそこではないですよね。そうですね。うん。なんか違いますよね。まあでもその層の人たちも、元素に関してはやっぱりちょっと分からへんって言う人多いですね。あの人らは話題になってからしか動かないんで、その自分でこうホワイトペーパー読み漁ってとかってわけでもないんで、こう。もうアルファテストで先行者利益出てるんでしょみたいな。逆にうまみないでしょみたいな空気の人の方が多いですね。僕が触れてる人らで言うと。アルファで先行者利益ってほぼあるんか。まあ、その、激強 NFT がもらえてんでしょみたいな。実際でもね、多分ね、そのツもイッターだらけなのい。印象なんですよ。めっちゃ一部ですけどね。そうですね。全然やれるんですけどね。だからそうですね。確かに先行者利益。先行者利益っていうのが薄い。薄くなりますよね、多分。他の、このロンド、ミニロンドの。ね、でもまあまあ、一つまああるとすれば、おしゃれ装備のオークションに2回参加できてるとかっていう部分かな。貸す側からスタートできる。そのみんなが持ってない。他の入ってくる人が持ってなくて貸せる立場からスタートできるのは、まあ、先行者利益かなと。まあ、確かに。7つに次あるのか知らへんけど。確かにそうです。ね、そこまでは借りるしかもう道がないわけで、買うか借りるか。まあ、だから、その先行者利益があるゲームが好きな人は逆に入ってきづらいかもしれないですね。情報を知ってることが武器な人なわけじゃないですか。そうですね。だからまあ、その、煽り屋みたいな人もいるじゃないですか。まあ、その、ホワイトペーパー、じゃあホワイトリスト配って、まあ、これ、新しいプロジェクトあるで、みたいな。その人らはやりづらいよね、正直。わーっと入ってきたって別にトークンがわーっと上がるわけでもないし。MV なんて結局まあまあ、その、使えんこともないんやろうけど、こう、上がりまくるかったら、長期目線で見ないと上がらへんわけで。結局そうですよね。ガバナンストークンって、まあ、どのプロジェクトでもそうですけど、
ね、あんまり。大体でもね、その INO とかでこうワード使わせるじゃないですか。はいはいはい。まあ、それがもう、もはやないというか、まあ終わっちゃってるというか。そうですね。ね、大体そのメインネットローンチの前にこう、一盛り上げして、まあそこで儲けてみたいな。やばい。いい国も理学した方がいいですか？ペーパーハンドドン。いや、僕は、2ドルぐらいで買って、その後、1回0.4ドルぐらいまでいってるんですよ。うん。うん、ほんほんほん。で、今8ドルなんですよ。おー。めちゃめちゃ儲けてるやん。この、1時間ぐらいで。でも、動くかな、楽本しそう当やに。ね。まあでも分かれへんもんね。まあ、ステップやったことある人でも分かるんじゃないですか。その、どうなるかって大体。今のところ、E 国の靴の金額で言うと、バイナンスチェーンの時みたいな値段してるんで、あいつらあの時40、1枚40ドルぐらいいったんですよ。そうやね。お。そんなもう、管理ちゃう、管理。原資は抜いたんですよね、もうちょっと。あ、そうなんや。まあ、原資で言っても650ドルぐらいですけど。いや、十分ちゃう。めっちゃ儲けまあてるね。やん。あ、MV 買って。これで買うか、せやな。これで MV を買って。MV がまあ、ローンチの時には、まあ5ドル。今か らほんまに10思って倍。る？ほんまに思ってる？本当に思ってるのは10、まあ10ドルなんですけど。あ、そうなんや。誰も聞いてないな。ちょっと聞いとるな。1、2、3、4、5、6。おにぎりをハハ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 
MV 買ってくるかもしれない。おにぎり、あ、言ってたらちょっと売られている。珍しいカツオがおるなんて。めっちゃ売られてるやん。怖っ、怖っ、怖っ。大した情報なくてごめんね。確かに。消せ、消せ、消せ、消せ。消した。笑ってる。
ハツシは最近 NFT 儲かってんすか？なんすか、儲けてるんですか？いや、なんダメか、ですか？割と NFT ダメな こう。いや、手放されへんねんけど。いつ手放したらいいん？俺も最近さ、いろいろ買ってるけどさ。で、MB 崩すわけにいかへんからさ、JPY 入れようとしたら、なんか、めっちゃ高いし。暴走東京めっちゃ欲しいんですけど。当たりました。ありがとうございます。ありがとうございます。いいな。でもめちゃめちゃ枠配ってますもんね。そうやね。まあでも1000ぐらい？当たらんかな、どっか。欲しいな。なんかでも、そのあれも結局そのファーミングがあるわけじゃないですか。あ、そうなんですか。ステーキングでそのもらえるみたいな。ほんで、その種族で変わるみたいな。多分それはね、今日、英明聞きに行ったカツオ氏が教えてくれるはずなんですけど。NFT をファーミングするんですか？そうでステーキングか。す。うん。まあ、でも、盆栽とか変わんないじゃないですか。まあ。まあ、あれはだ育からっみていんくんやな、けど。全部ね、みんな、形を変えた、ただの、ファーミング、ステーキングなんですよ。いや、ほんまほんまなんそか、う。うん。形変わってるだけですから。しかもそれが結局ガチャでいいの引かへんかったら負ける可能性は高いっていう、もう割と恐ろしい仕組みよね。恩師ですらないですから。運ですから、ただ、いや、ガチャ。みんなあれを一生懸命やってるからすごいなと思って。まあ、スカラーもそうですね。NFT を貸して人力ステーキングみたいな。まあ、それでもプレイをこう伴ってるだけマシやと思いますけどね。いやー、そうですね。楽しめまうん。すもん。寝るだけで、頭おかしいですよ。めちゃめちゃオブジェクト俺知ってるけどな、一人。まあ、おかしい。いや、あれのホワイトリストまだ配んないんですか、そういえば。あれね、どうしましょうね。めんどくさいんですけど。だってもう何回やってんすか、あれ。ベータテスト。あ、ベータテスターは10、もう2週間ぐらい配ってすご。ます。僕のところ穴場ですよ。20、何パーぐらい？6分の1、5分の1ぐらいありますよ。いやでもまだそ20。んだけ集まってんのってすごいね。みんな、ねえ、頑張ってますけど。で僕もはなんもであれあんう、な頑張ったのさ。なんか儲かりそうなんで。そうなんや。いや、わかりません。なんか珍絆。しいなと思って。いや、そうなんですよね。たまたま、なんか、たまたま発見して、ください案件なんかあ、じゃないです、じゃないです。ある。あ、なんか、違うんや。歩きながら、なんか調べてたら、なんか、なるんやと思って、で、ディスコード入って、なんやらしてたら、どうやら日本人がファウンダーらしくて、なんか熱い野望を持って頑張っとるなーっていう感じで、追ってたら、
一番最初の OG になって。そうやね。俺、その時に入ってるもん。ドンさんのところああ、から。そうですね。そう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 。なんかいすげえ努力やなと思った、英語と中国語でやって。こうや、そやんんねやな、と思って。いや、日本人多いじゃないですか、どうしても。でもあれ、最近ずっと英語でやってますけど、ちょびっとだけ英語圏の人らの、あ、くんねや、やっぱり。来ますよ。大事なんやね、やっぱ。うん、ちょっとだけ効果があるのかも。まあ、あれもね、もう、何でしょう、発表、トークンとか発表前に、語るぜっていう勢いなんで。ジェネシスベッド買わへんな、1万5のジェネシスベッド。ベネシスベットもさすがに買うと思います。まあ、ホワイトリストがあれば、ね。あれでしそうですょ、ね。アンコモン10%やったっけ？きついてと思って。10%でした。あんまり見てなくそう。おい、ちゃんと見ろ。おじい。いやー、でもあれもね。短命な気がするんですよね。まあでもその、この間のそれこそ NF 東京の時にも、YG の司会の方言ってましたけど、どっちもあっていいんじゃね？みたいああ、はい、言うてましたね。な。確かに。うん。それはそれで、確かにそういう仕組みを好む人は好んで、まあいいんやろうなとか、魔界っぽいじゃないですか、結局。そうですね。魔界のトークンでやってること一緒じゃないですか、だって。ワード集一め緒て。です。一ね。緒っすよ。それに顔をかぶせてるだけなんで。と割と安全そうなんで、人が集まるだけで。そうっすよね。だその分、そのイナゴタワーがしっかり建設されるってだけの話なんで。まあ、運営さんもその時儲かっていいでしょうしね。うん。結局だって抜けて、そのプロジェクトが破綻したところで、運営が吐き出してるわけじゃないじゃないですか。結局、その間のフィーを取れてるし。そうですね。ね。誰も損しない。いや、多分負けてるやつは損してるって。ランブロックス。あれもびっくりしましたけどね。運営、公式コミュニティに、トークン、DEX に上場しました。ここから買いますっていう、2、3時間前からも買えたんですよ。それで、あれやったっけ？小鹿さんが儲けたみたいな話やったっけ？そうですね、コジカッチが勝って、僕その次に勝って、で、まさかのボットが、ボットいなかったんですよ。でも僕らは2人とももうペーパーハンドしちゃったんで、もっと次の日まで握ってればよかったんですけど。まあでもそれで、そんだけ得した後にしっかり入ってゲームしてんねんから、大したもんやね。ワンダーランドは。ランナーランドね。ランナーランドも、まだ一回も何も打ってないんですけど。あ、そうなんや。宝箱もらず。そうです。一個上げて、でも全部上げる予定だったんですけど、なんか、まあ、僕5速スタートで、あ、5速じゃないや。5キャラスタートで、5箱スタートで、
全然宝箱とかもそんな、多分1週間に1個ぐらいのペースかもしれないですけど、全部配る予定だったんですよ。でもあれ開けていってキャラ増やして、宝箱に遭遇する確率上げた方がいいかなと思って、1本配るために。って思ってたんですけど、そもそももうスタートの時点で、エピックのキャラを引いたんで、気がちしてるやん。もう、そうなんですよ。もう、で、5箱スタートで確か200ドルぐらいなんで、もうスタートからそのキャラ売ってたら、もう全然、ただ、もう、のんびり走らせるだけだったんですけど、儲けてんの？売らずに。なんとかね、あのゲームをなんか頑張ってますからね。のセシコさんもやら儲けてるって言うだろうけどね、前回の、なんやったかな、そうっすフィードバック会の後の、まとめながら話聞いとったけど。ね。だって、今、全然見てないんですけど、今見ようかな。ランナランド。キャラいくらな。箱はなんか安くなってるとか言ってたよね。マーケプレイで箱がまあ30ドルぐらいになってるんですね、今。もう僕がやった時はこれぐらいだったような。ランナーが。何これ。あ、でもエピックとかだいぶ安くなったんですね、これ。2、3、300ドルぐらいか。でも、セシカさんとかはこれが、レジェンダリーが、数十ドルとかの時に、確か始めてるんで。今、レジェンドは500ドルぐらいですけど、うますぎるやろ。次。いいな、もう。みんな稼いでんな、でも、演奏始まる前に。ああ、いっぱい稼いでおかないと。いや、俺とか多分カットさんなんかは、もうほんまに、どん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 手持ちのお金が NFT に変わっていってるから。どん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 お金はなくなっていく。暴走って0.1イーサぐらいでしたっけ？値段決まってんのやったっけ？何でしたっけ？1万枚っていうのは聞いてたけど。1万枚あるんすね。そうそう、だから、その、ホワイトリストも何枚できるのか分からへんし、なんか、複数持てるかもみたいな噂も、その、ホワイトリスト。うんの？江戸。どっちやねん。カットていうす。か、あれちゃう？二枚じゃないんじゃないの？所持量。
2枚だけ持ってんの？めっちゃ持ってるやん。4枚。この男持ってますよ。なんで 0.5 イーサですか？ 1 枚。私も2枚持ってるんですけど。はい。私も2枚持ってます。地味に持ってたよね、でも。そうなんです、ホワリス当たったんで。あ、そうなんや。そうです、そうです。ホワリス当てて。え、皆さん、セカンダリで。いや、俺はホワイトリストで当たった分の2枚。あ、ゼル。ゼルしたんです。加藤氏はもうだって初日からホワイトリスト持ってるらしい。あ、ゼルしたんですね。なんで自分だけ棚にあげるの？ゼルしたのか。あれ、いつでしたっけ？リビール、リベール。20日？なんか3日後、20日、20日。よしと。うん、水曜。そうやね。だから一日空けてやね。マジっすか。いや、当たる気がする。エド6？ はい。あんまり、分かってないですけど。エド6。エド6、エド6ね。こんなん当たったら10位差ぐらいになりませんかね。ならんか。どうなんやろう。2万ドルっすよ。ならんいや、うん、速攻売るけどな、そうなったら。いや、売りますね。それは売りますね。10イーサーオファー来たらもう、即。うん。ええ。5イーサーはいきそうだな。ドンさんが今日そのベータのイベント案、まあ、まとめてはるじゃないですか。はいはいはい。他のディスコードにいらっしゃったモッドさんお二人はお元気にされてるんですか？え？あんまり見えないと思って。おじさんとか。そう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 、りょうたかさんとか。ねえ。最近あんまり見ないっすね。ちょっとテキストに残るとまずいと思ったんであれですけど、お元気にされてるのかなと思って。でもお二人ともちょいちょいそうですね、ちょいちょいは見ますけどね。マジさんなんか毎日挨拶はされてたりするんで。そうですね、毎朝聞きますもん。まあちょっとまあこの人数なんで言いますけど、きっと割とね、それを見てる皆さんが不安に思われてる部分もあると思うんですよ。まあ、多分ドンさんなんかも、まあ、スリーファイ一生懸命されてるのとか、りょうたかさんなんかも、その、ランナーランドのギブアウェイされてるとか、はいはいはい、はい。マジさんは、まあ、ステップンされてるとか、まあ、一生懸命その辺のツイートされてるけど、元素のツイートをまあ、見ないと。ドンさんなんか必ず、言えてはるのは僕は見てるんですけど、こう、割と不安に思ってきてもいるんじゃないかなと思って。いや、そうなんですよ。僕も気にしてるんですよ、そうです。あ、そうなんや。気にしてるんですよ、そうなんですよ。そうなんですよね。ちょっとこれ、まあ、本当にもうオフレコのあれですけど。そうなんですよね。気にして。はいるんですが自由は自由なんですけどね、ボランティアなんで僕らはね、それは自由だと思ってるんですけど、まあ、邪推もできるっちゃできるんで、まあ
そうですよね、確かに。そうなんですよね。まあでもそのサービスが始まった時にどんなことをするみたいな話とかってあるんですか？元さんらが。いや、何もそんな。あ、そうなんや。この後どうなっていくよみたいなのもあんまり。毎日がエブリデイなんで。毎日行き当たりばったりです。割とそんな感じなんですよね。そうです、そううん。です。で、僕最近ってか、この前言われて、ああって思ったのが、全然その、批判するわけではないんですけど、結構、他のプロジェクトの、そのディスコードとか、テレグラムって、運営の人が、まあ、いるじゃないですか、普通に。元素って言われてみると、確かに。僕らが、社長も結構アナウンスしてくれますけど、結構僕らが仲介して全部、そうだね。確かにやってるなぁと思って。どこまでそのスタンスでいくんやろうねとは思うよね。全然、何も思ってなかった、感じてなかったんですけど、まあ、言われると確かにちょっとあんまり他ではないかと思って。まあ、なかないんやろうけどね。そうですね。どうなんでしょう。いや、ちょっと、でも考えたんですよね。ハッピーさんみたいに、Twitter ボットで、定期的に、演奏のお知らせ流そうかな、みたいな。考えたんですけどね。なんかそれこそ、俺も、こう、例えば OG なんかになりたいなって思っても、すごいやりづらかったりするんですよね。例えばツイッターで名前が入ってたりするんで、まあ自分でやってることなんていいんですけど、元素起死攻略ブログって書いてる中で、別の人の OG を目指して、こう、一生懸命なってるとこ見せるわけにいかへんと、勝手な、こう、あれがあったりするんで。ありますね。僕、ああいうのもあれですけど。いや、あでりますも、ね。そこはいいじゃないですか。名前に入れてないし、別に、いや、ボランティアやしって、別に胸張って言えるじゃないですか。だからまあ、いいと思うんですけどね。まあね、でもそうですよね。イメージそがうそう。なん確かか、にね。心配に思う人はいるよな、この辺ね。他の元さんが最近こう見えてるなとか、個別のことやってはるなってなると、やっぱり、そういうふうに見える人はいるんかなって。まあ、僕みたいにこう、口に出すタイプ少ないと思うんで、あんまり言わないとは思うんですけど。もし、もっまあ、とそういそう、うですね、簡単なんに。か、やばいことがないって、こう、言えるならいいんですけどね。演じが、その元素が嫌で、そんなことをしてるとかってわけじゃないじゃないですか、おそらく。まあ、全然、小銭稼ぎのためにやってますから。そうなんですよ。だから、皆さんがそうやって、こう言えるならいいんですけどね。でもそうなんですよね。ちょっと、いろんな人のやつ、リツイートとか、ほんとしないといけないなぁと思ったり。
外結構れ今る。でも、それこそツイッターは元素系の人増えてる気がしますけどね。あ、そうなんですか。割と元素騎士のツイートしてる人、最近よく見るなとは思いますけど、僕基本的に、この間もまあそのなおじいさんが、こう、やってくれた人も、フォローバックしてないんですよ。でもよく見るようになってきてるなと思って。元素騎士ってその英語アルファベットでいや、漢字かな。漢字の方うん。ノンさんもでも元素騎士でつけてんじゃなかったっすけ。まにそうですね、ね、個スリー人ファイ発ナー言に紛れ込ませてるなと思って紛れ込ませます。なんかもうなんならステップまで巻き込んでるみたいああ、そうですね。な。あれ、なんかツイッターが、また？出てきた。あ、なおじいさんの当選者発表されてるじゃないですか。そうそうそう、今今日あったんですよね。選してしまう。いいね。俺偉い人だって、それ当選した人全員に、リプで、開発進捗状況のリンクつけて送りましたよ。これ見て、楽しみにしといてくださいね、つって。まあでもまた。でしょうね。ベータ始まったら、大変だと思いますよ、やっぱり。ういろいろ、まあでん。も盛り上がるでしょうね、ツイッター上とかも。そうですね、さっき言ってた男みたいなのがあれば、こういい感じの写真が増えると思うんで。日本人がこう、楽しめる形の BCG でちゃんとゲームしてるのって、やっぱり実際ないんで。そういう楽しい楽しいっていう写真があふれかえれば、多分流入もがっつりあると思うし。あ、そうそう、俺がこの間それこそ、ツイートしたんですけど、ドンさんパチンコってしないっすよね。パチンコしないっすね。パチンコの超大御所の、ライターの大御所の大崎一万発って人がいるんですけど、テレビチャンピオンとかなんかもこう優勝したりしたような、もう昔からのレジェンドの、パチンコ師の人がいますよね。この人が割と信頼の情報とか、界隈の情報とか、まあそんなをこう、今、YouTube で上げてあるんですけど、その人の動画の中に、P2E が出たせいでパチンコとスロットが終わるっていう動画が出てて、そうなんですよ。終わるんですか？終わると思います、実際。だって、そもそもソシャゲに殺されかけてんのに、それがさらにお金が稼げるとなりゃ、もう行く必要がないじゃないですか。射撃に流れてるんですか？そうです。やっぱりガチャでもう汁が出るんで、その脳汁がこう楽しいみたいなのがあるんで。席じゃなくて脳汁を求めて。そうです。ガチを引いて、興奮したい、楽しみたいっていうところがやっぱり、もともとはあったんで、そこにまず捉えてるんですよ。パチンコの人って。
けど、うん、まあ、そうやってこう間口は広がっていってるなっていうのが正直あって。いやーでもそうです、そういう人がゲームファイに言及してくれるのはありがたいです。そうなんですよ。そのなんか逆に俺がこう書いてたって怪しいってやっぱ言われるじゃないですか。あーゲームで稼げるわけないやんけみたいな。それがもうそのパチンコがなくなるとまでそうなの人間が言うって相当な存在かなと思うんですよ。うん、うん、いやそうか、まあそうなんですよね。だからそのパチンコのを模したゲームがゲームファイで起きてしまえばパチンコに行く必要なくなるんですよね。レートだって好きにできるし。僕一個、うん、元素のランドで、うんうん、まあ、できるのかもわからないし、やっちゃダメな気がっていうか、やっちゃダメだと思うんですけど、うんうん、まあ、宝くじ的なシステム。入場料取って、で、敵倒してたら SR 装備ドロップしますよ、みたいな。うん。そしたら、ちょっとだけ儲からないかなと思って。まあ、全然いいんじゃないのかな。なんかその、例えば、こうルート、例えば、扉を36個用意して、どっかだけ当たりみたいなのにして、うん、とかでも、全然、簡単にこう、賭博みたいな形にはできる気はするんですけど。脳汁出ますかね。まあ、どうなんすかね。やっぱりでもみんなバクチ好きじゃないですか。はいはい。まあ攻略されてしまったらきついけど。もう正解のルートにだけこう激励アイテムを落とすようにモンスターを設置しとくみたいにすれば、全然こう賭博はさせれますけどね。こういう、そうっすよね。そういうシステム。考えよう。やっぱりその人間の欲求に直結するような形は売れると思いますけどね。一回、マジでちょっと、考えてたんですよ。その宝くじシステム。うん。でも、その、まあ、誰しもが考えると思うんですよ。うん。そういうことしたら儲かるやん。っていう。でも、その、誰もしないのは、法律でなんかあるんだろうなってずっと思ってたんですけど。賭博会長罪にはなりますよね。その、賭博という形を取ってしまうと。はいはいはい。でもまあ、Web3 の中なら許されるんですよね。だって結局やってることはそうじゃないですか。いや、そうなんですよね。そうなんですよ。いかに優秀な集金装置を作るかと思いますよ。そのランド系に関しては、その自分が広告として打ちたいわけではないなら、社交心を煽って、うん、っていうのがまあ一番儲かんな儲かるわけですね。やろうか。いいんじゃないですか。
モデレーターがこんなことしていいですか？いや、いいでしょ。じゃあ、ハッピーバーに作戦会議しに行こうか。なんか、それこそマキさんも言ってたじゃないですか、Web3 は自由なんでみたいな。自由ですよね。うん。ちょっと、逃げを作っておかないといけないんで、やっぱり、まあ、そうやね。ハッピーバー協賛っていう形に。何も俺にないやん。全くバックマージンとかもゼロです。いやいや、名前分ぐらいくれよ。まあでもあれよね。店の名前タダで載っけてもらえなかったら、メリットあるかもしれんね。ネームバリューは抜群やし。だからももそうですよね、本当に、どうなるか分かりませんけど、その、エルロンド商店街とか、う。うん。そういうランドとかで、まあ、その、お店の名前出すのとか、ちょうっとリスクもあるかもしれないですけど、んもしかしたら、聖地とかになる可能性もあるじゃないですか。うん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 。まあ、そうやね。ステップンオフ会みたいな。まあ、あれはすごいけど。演奏会、聖地でやります。いいじゃないか。ちょうど立地もいいみたいですし。まあね。まあまあ、そんなん、まあ考えはするけど。とにかく、やっぱり人数、人がいっぱい入ってきてこそかなっていうね、そこはもそうですね。社長が、何でしたっけ、10万人、10万人って言ってたんで、そうやね、言ってたね。それこそ大事。今日、そのジョカさんが言ってたけど、猿のやつ？コラボしてる。あれ、ソラナやねんね、チェーンは。猿のやつって、猿のやつって、またかな。うちがコラボしてるやつですか？元素が。そうそう、モンキーキングダム。ああ、ソラナなんですね、あれ。10ソルって言ってた。別のチェーンから来るって、どういうあれなのって思うよね、でも。ねえ。うん。しかもソラナ。ソラナってちょっとアドレスとか違いますもんそうやね。ね。モンキーキング。もう88,000フォローもいるんですね、これ。どんなシステムなんですかね、これは。どうなってない。なんか、幻想メタバースがこうブリッジになるんやったらわかるんやけど、まあ、もしかしたらマティック展開があるんかもしれんけど、確かに、どうする。まあでも少なくとも幻想ショッピングモールでは、多分 ERC20 と、アチクは、対応するわけじゃないですか、おそらく。どこは何売るんですかね、でも、あん中でも。どうするんでしょうね。リアルワールドの何かとコラボ提携しそうですけどね。まあ、NFT が割引券だったりとか、会員証とかになるような世界線が来ないとしんどいんかなとか思うんですけどな。ナイキ。
ナイキ、ナイキはステップちゃう。スポーツブランド。ええー、うーん。ゲーム。ゲーミングなんちゃらを出している会社さん。そのね、わざわざ幻想の中で買いたくなるようなものがなければ誰も買わへんのかなとか。なんかね、何がいいんでしょうね。コンビそニれとこかそででも使も、われたいんですよね。ゲーム内でドロップする NFT が、この幻想のアイテム以外の NFT をドロップさせることができるならすごい面白いとは思うんだけどね。レッドブルと引き換えれますとか。まあ、そんなんでも、レッドブルランドみたいなのがあれば全然いいと思うけどね。おお。なんか、ゲーミング、マウスと引き換えますとか。その引き換えになると NFT 自体が売買できれば、そう元素基地ではフィーが取れるし、プレイヤーは儲かるし、いらんかったとしても。っていう、まあ、それがプレイ&エコの世界なんかなとか、ちょっと思ったりはするけどね。そうですよね。でも時代はもうプレイ2じゃなくてアンドですもんね。まあ、そんで、ホワイトペーパーも変わってたもんね。あ、そうなんですか。変わってるんですよ。え、追加されてました。内容は特にそのガラッとは変わった。プレイ&エコの、図がもう入ってたんですよね。そうなんですねとかね。やばい。そ天才ね。よかった、人少なくて。うですね。のクローズドアルファ開催中ってまだそうやね。まあ、出ますけど。ランキング見れるんかな？ランキングも多分。ああ、見れますね。開催してねえやろ。それはやめとけよ。忙しいんですかね、相当。もしかしたら。ホワイトペーパー6月28更新。お、ちょっと新しくなってる。でも特に内容は？プレイアンデーコの部分ぐらいかな。まだでもルートボックス乗り続けてそれるんでなすか？んで消さへんねやろね。消せないんですかね？なんか消せない事情があるみたいですけど。そうね。何なんでしょうね。なんかね、もう何回ないですって言ったか分からへんぐらいないですって言ってるし。そうそうですね。ロードマップ。あ、そっ。こう。ロンドがいよいよ上場するんですね、来月。CX ティア1。はい。
まあでも、どこなのね、レッケンとかなんかな。バイビット。バイビットは来るでしょ。まあ、そうやね。会社のどこやし。NFT タイアップ発表。複数の NFT ブランド。何やろ。NFT ブランド。暴走か。暴走ワンちゃん。暴走でもあるんでしょ。これ。どうなのね。Twitter 相互フォローですし。こんなんもいるね、絶対。いりますね。まあでも、最近のその当たってるプロジェクトとかでも、このホワイトリストのミントから、まあ、数買えば割と安くはセカンダリ手に入るのは入るじゃないですか、買えれば。そうですね。ね、もう確実に買うって決めてれば別に、そんなにこうきつくもないんやろなとか。だからこのプレイアンドエコの部分は14枚目、14ページがまあ一応こう増えてんじゃん。プレイアンドエコ。フィリピン、ベネズエラなど、世界中でスカラーシップが回っており、ゲーム外でもエコシステムが張り巡らせています。ゲームが一体どういうことなのね、これ。カラーシってのはゲーム外になるんかな。いうことでしょうね、これは確かに。難しい。ちょっとこの辺の話をまた、マッキーさんにもしていただきたいなと。まあなんか近々ね、ソフィクラとやるって言うてはったんで。はいはいはい。あ、そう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 。あと、あ、やべえ。ねえ、もう全然返信できてないんですけど、商工会でしたっけ？熊さん。じゃないな。別の人か。言ってた人。いたね。ですね。青年部か。地域の青年部。商工会議所青年部の。メタバースがどの子に出てきて。そうです。アンこコのール子さんやったちて。の、地域密着の力を使って、で、全国ネットというか、全国でもう青年部同士でつながりがあるみたいなんで、で、まあ、ちょっと文化会館とか、何か場所借りて、みんなで、やったり、こういう世界があるんですよって、地域の人に、紹介したり、ということで、マキシー社長とつないで、講演してもらったりとか、なんかまあ小規模なイベントですけど、全国的に、定期的に、できればみたいな。こんばんは。こんばんは。聞こえますか？あ、どうも、アンコロさんですかね。どうもすいません。ありがとうございます。紹介してもらって。え？はい。
そうです。ちょっと青年部っていうところに所属してまして。あ、はい、申し訳ない。伊藤、あ、違う、はい、青年部っていうところに所属してまして、ちょっと場所まではまだちょっとこの場ではちょっと伏せさせてもらいたいんですけど、結構青年部の方でもこの商工会議所の方でも割と興味を持ってる人が結構いまして、元素騎士ともしかしたらコラボできるんじゃないかっていう話をしたらかなり乗り気で、えっていうかすいませんね、アンコロさんってテレグラムでメッセージいただいた、はい、そうですそうです、すいませんね、僕今日朝から全く返事できなくて忙しい中ありがとうございます。全然全然ゆっくりで大丈夫なんで、まずあれですよね、まずはベータテストですよね。そう、イベントの内容を今決めてって感じです、ね。だいぶ脱線してたけど。そうですよね。いや、本当に楽しみですよね、ベータテスト。そうですね。です。ちなみにイベントを決められそうですか？まあ、一応そこは人段落はした感じはしましたけどね。どうなんですか？なんか漏れてそうなことありました？聞かれてて。いえ、そうですね、今からってなるともう決めるのがもうすぐで決めなきゃいけなくて、そうですね、まあ乗っけれるものとかですね、ベータテストはまだ決められないと思いますけど、うん、もうあと2週間以内とかですよね、多分。そうですね、そうですね、ですので、まあ今現状で聞いてる感じだと確かに、スクショだったり宝探し、バグ探しとかなのかなって、うん、まあ、その辺が現実的なのかなって思いましたけど、うん、あと、まあ、ゆくゆくはやっぱりコミュニケーションが結構取りやすい形がいいのかなって思ってるんですけどね、うん、なんかコミュニティとか強いのが一番いいのかなって思ってるんで、はいはい、そこでどんどんとコミュニケーションを生んでいくような感じがいいんですかね、やっぱり。ね、僕も MMO なんでそれがいいかなとは思うんですけど、結構その反対する方も、はい、まあ、いらっしゃったんで、どうなよなとか。あ、そうなんですか。そうなんですよね。そのまあ、結構そのアルファ1でも、はいはいはい。パーティーが組めないとか、その組み方がわからないっていう方がいたんで、はい、それだったらそのパーティーを組むことをミッションにしてしまったらどうやみたいなことを言ったら、いや、はい、自分はそんなん嫌なんですけどみたいな人も、まあ、実際にこの案出しの段階でもこう反対されるくらい、まあ、嫌な人もいたみたいなんで、ああどうなるなとか、純粋にゲームをプレイしたいみたいな、まあ、でもね、元素騎士の仕組みとしてもパーティー組まないとできへんようにしてんねんから、まあ、組んだ方がいいのになって僕は思うんですけど、はい、そうですね。うん。とか、まあ、その固定のメンバー以外いいや、みたいな。はい。なんか、ボイスチャットみたいなのって入れたりするんでしたっけ？まだ、ベータでは乗らないですね。ゆくゆくはってことですよね。もし、はい。入れるなら、そうですね。アップデートできれば。はい。まあ、やっぱり、ボイスチャットとかで、なんか、どうせなら、メタバースっていう、名前を、コンセプトでやるんだったら、やっぱりそこは、そのメタバース内で、うん、なんなら交流会ができたり、うん、イベントができたり、までを目指した方がいいと思うんですよね、最終的に。うんうん、そしたらなんかロンドとかで、いろんな企業とかが、うん、ロンドで買った土地で、イベント催してって、なんか、すごい広がっていく感じはするんですけどね。それが現実に近いエコシステムに変わっていくのかなっていう、なんか期待はありますね。じゃないとさっき言ってたみたいに、単純に食いつぶし状態になっちゃうんじゃないかなって思うんですよね。まあね、長く続く。今までの、やっぱりその、感じで。他の
ゲームと比べてやっぱり優秀なところってそのコミュニケーションが取りやすいとかっていう、まあ、その部分が楽しみにこう変わる可能性が高いわけじゃないですか。はい。そこをこう、活かしてほしいなとは思うんですけどね。すごく思います。あと、コミュニティっていう部分でもこれすごい、DAO化を目指しているのかなって思いまして。はい。このディスコードのグループもそうですけど、やっぱりなんか、下から拾っているっていうか、そのコミュニティのメンバーから拾っている感じがすごくいいですよね。だからそういう形で、社長が決めたことを落としていくっていうよりも、コミュニティが、選んだ方向で進んでいくっていうのもすごい新しいし、DAO に進んでいくのかなって思うんで、すごい、ドンギツネさん、すごい大変だと思いますけど、あと、他の管理している方も、本当にお疲れ様です。本当大変だと思います。お父さんは大変。完全に、あれですか、ボランティアって感じなんですかね、その辺って。ちなみに、宣伝とか管理とかしているのって。いやー、毎月100万ぐらいもらってますけどね。すぐ嘘つくやん。あ、そうなんですか。じゃあちょっと。すぐ嘘つくやん。僕もちょっと、いいですか、ちょっとなんか、管理させてもらっていいですか。200万円くらいで。その上行こうとするし、ほんとに。いやいや、ドンさんほどの、まとめる能力がないもんで、もう本当にさすがだと思います。やってください。そんなまとめる能力ないですから。ミス入ってないっすもん。いや、すごいと思いますよ。もう信頼感半端ないですもん。頑張ってますもんね。下心むき出しでやってますからね、僕は。そうなんですか。いや、なんかちょっと、だって、はい、どんどんね、ゲント騎士ビッグになってくれたら、ちょっと、優越感に浸れる。そうですね。もうでも今もう完全に日本のコミュニティといったらドンさんって感じですもんね。元素騎士のドンギツネですでいいと思いますけどね。それはもう間違いないわ。はい。それでもうどんどんと営業かけていったら面白いと思いますよ。どこにでも。まあ今は本当に直近のイベントですね。楽しみにしてます。いや、そうですね。イベント。はい。モンさん、そういや、ベータは走るんですか？走るというか、頑張るんですか、今回。いや、その、前言ったら、その、ドンギツネかくれんぼも、まあ、イベントにできるっちゃできるかなと思って、その NPC を隠せないなら。ああ、そうですね。ね、何回かに分けて、まあ。うん。確かにね。そんなん全然やってもいいですけどね。そうですね。だから、その、まあ、運営の手を煩わせなく進むのは、だから、ドンさんがこう、誰とおったかをこう、チェックしといて、まあ、うん、見つけた人の中抽選でとかでも、まあ、いいやろうし。面白いっすよね、そういうのも、やっぱり、うん。そうですね。頑張って、商品は引っ張ってくるんで。はい。で、まあ、その見つけられへんかったら、まあ、ディスコードの中で、こう、どこにいるよみたいな、こう、ちょっとずつヒントを出して、こう、やっていくみたいな。かくれんぼ。捕まえるまでいきますか、そしたら。そうですね。まあ、だから、まあ、逃げない。だから、もう、その、隠れてて、そこに来るみたいな。はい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 。ここに来て、スクショ撮ってもらって。とか、まあ、喋りかけるとか、まあ、そうですね。はいはい、近隣チャットやったらそんなにこう、広範囲で見つからないと思うんで。ドンさん探し。そうですね。なんか普通にモンスター買ってても面白いですけどね、ドンさんが。遊んでるんかい、ね。人を隠すには、人の中。なんかでも、それ、かくれんぼ用の装備欲しいですね、うん、見た目を変えて。そうですね。ちょっと他と違うような。欲しいですね。ちなみに、
ゾンさんは、おしゃれ装備は何をお持ちなんですか？僕は、騎士団長と、サイバー姉ちゃんと、第2回の、その、レア、レアのノーマルか。はい。なんかだから、それをこう変な組み合わせで装備してたら、いいんじゃないですか。あ、まあそうです。ぐっちゃぐちゃの見た目にしときゃ、割とオリジナルドンが出来上がる。まあそうですね。それでも。うん、で、その、ドンさんの状態をまず探せってって、こう貼り付けといて、ああ。見た目でいますよってしとけば。はいはいはい。同じ格好するふざけたやつが出ますね、それ。まあまあまあ、あとは名前と、ね、まあ、まあまあ、まあまあ、なかなかこうできひんかなって感じなんで。そうですね。うん。確かに確かに。全然いいと思います。そういうちょっとしたイベントも。案があれですけど。ちょっとですね、こんなところで、こっそり言っちゃダメなんですけど、聞こえない。あさってまでには、ベータの開催時期を告知していきます。まあ、もうだって1週間前ぐらいですね、そこで。まあ、言ってそうっす。言っちゃうんですか、ついに。かつ、僕たちが先行プレイができるかも。あ、そうなんや。だから、チラ見せ。ついに。チラ見せできるかも。いや、もう、それぐらいはしてほしい。それぐらいはしてほしい。ほんまに。2ヶ月後になっちゃうかもしれないか、どっちかですね。いや、それはならへんでしょ。それはならないですか。一応、マキスさん、よかった。まあ、がっつりしますけどね、公開。何でも言いますわ、もう。はい。ちょっと、いっぱい考えたと思うんで、一回休んでください。休めないっすか？休めないっすね。休めないっすね。ちょっと、もうね、はい。でしょ。リーファイにもう、毒されてる、侵されてるんですけど、もう精神が。リーファイに。私、本当、まずいと思うんですけど、はい。明日、まあ、そのちょっと、プライベートな話ですけど、あさって、仕事で、研修で、兵庫県行くんですけど、うん、あ、言うてたよね。あ、そうそう、兵庫県行くんで、うんうんうん、で、全泊なんですよ。うんうん、全泊なんで、明日、なんで、もう早めに、明日朝から大阪行って、遊ぼうぜみたいな、ことになってるんですけど、なんか、そんなことしてる時間もったいないなって思えてしまって、ちょっと。あ、遊ぶ時間か。なんかもう、いろんな情報を追いたいなと。いや、でも、よくないよな、俺。ほんまに最近だって嫁と飯食ってるもん、ずっとディスコード見てるもんな、やっぱり、ツイッター。いや、マジなりますよね。ディスコードのトレーラーは、マジでやばいです。だから、その、アルファ期間で一番きつかったのが、それができんかったことやもんね。こう、なんかあったらどうしようって、思うけど。確かに確かに。アンコロさんは、はい。いつから、元素見られてるんですか？アルファもされてました。元素ですか？はい、はい。一番最初に MV が、バイビット。バイビットに上場するくらいですかね。それよりもうちょっと前ですかね。あげ。でも皆さん、そのくらいじゃないですか、ね、ドンギツネさん、いましたよね、その時から。僕、今、最初から僕、小学ぐらい。はい。違う。小学、あ、僕1月、正月ぐらいから、ね、あ、はいはいはい、そう、あ、じゃあもうがっつり、すいませんね、僕な、こんなクソみたいな人間で
そんな謝り方。いや、もう、すごいですよ。最初から、ドンギツネさん、何者なんだろうと思って。聞いていいのかよくわかんないですけど、最初からどういう経緯で、そのコミュニティを管理する側になったんですか？ですね、僕、全く、その、はい、もともと特殊な何か、つながりがあったわけじゃなくて、スキルがあったわけじゃなくて、はい、僕はものすごくお世話になっている、ください JP っていうグループが、ありまして、これはご存知です？知ってます、知ってます。あそこの、はい、とある何も使い道がないと言われている NFT を買うと、はい、ものすごいユーティリティがありまして、ほほほ、で、そこで、マキシ社長がモデレーター誰かってなんか声かかってますけど、誰かやりますかって、ほう、で、そこで真っ先に手を挙げた、なんかっていう、はい、そうなんですよ。僕もう何でも言っちゃうんですけど、はい、去年、はい、去年離婚して、で、あ、そうなんですか。まあ、時間もできるし、なんかちょっと新しいことを始めないといけないなと思って、はい、やろうかなと思って、ああ、ただイメージとは全然違いましたね、モデレーター。そうなんですか。知ってる、はい、僕の知ってるモデレーターの、はいはいはい、イメージとしては最初は僕、はい、魔界、はい、魔界って分かりますか？魔界はDeFiとかやる魔界ですか？ああ、そうです、そうです。はい。なんかもうこんな、検査みたいなちゃんとしたやつじゃなくて、なんかもうチャランポランナー。なんかパンケーキとかから入るやつですよね。あ、そうです、そうです。最初。の、はいはい。もうスキャムと隣り合わせのプロジェクトばっかりしか知らなかったんで。はい、ああ。なるほど。もあんまり大変っていうイメージがね。そういうことですよね。ちょっと、ちょっといい加減っていうか。そうです、そうです、はい。うん。でもまあ、その、まあ、元素騎士は、全然ちょっと、そんな、はい、魔界とは正反対のプロジェクトなんで。そうですよね。しかも相手が日本人ですから、そうそうですね。で、数も多いですもんね。うん、そうなんです、そうなんです。でも、それでも、まあ、別にその、まあ、やることって、はい、モデレーターって別にどこでも変わらないだろうなと思ってたんで、まあ、実際変わらないんでしょうけど、やってることは、現在でも現在でも。はい、でもただ、なんでしょうね。絶対大変だと思いますよ。そうなんですよ。魔界だと、もうその、はい、結構、分かってる人、その、メタマスクとかディーファね。分かってる人が多かったんで。そうですね。はい、ネットワークって何ですかってところからですよね。RPC 何みたいな感じのやつですよね。そうです、そうです、そうです。そうなんです。はい。見てましたよ。ドンギツネさんが、すごい頑張って教えてて、ああ、これすごい大変だろうなと思いながら、たまにちょっと手伝ってました。ああ、ありがとうございます。でも本当に、その、わかります、わかります。スキャム捕まってるわけにはいかないんです、幻想関連で。いっぱい MV の時は湧いてたんで。そうですよね。それで。
確かに。しかも、ドンキツネさん自身も、なんか、勉強しながらって感じでしたよね。僕もそうですけど。そうですね。新しく気づくこととかもありましたし、その、だからそれがすごいなって、ありますよ。もう、元素でいろいろ、案内することになって、僕が、いつだろう。元素でいろいろやり始める1年前ぐらいから、はい。やってたんですよ、あの DeFi は。おお、そしたらもう大金持ちですね。いや、全然、あの、原資、だって原資100円からスタートなんで。原資100円からスタートなんですか？まあ、原資100円からスタートで。嘘しか言わへん。原資100っていうふうです。ガス代2回ぐらいで消えるんで、なかなか。ひいひいでしたね。すごいトレーダーですね。わからないが、わからないことがわからない状態だったんですよ、結構。初心者さんの立場に、いつの間にか立てなくなっちゃってて。はい、なんで理解できないんだろうっていう、苦しみがありましたね。確かに感覚で。あれ、新しく聞いてる人、これ、スプレッドシート見ていただいて、ベータイベント案に抜けがないか、ちょっと見てください。すいません、お邪魔しちゃって、ここらで、あ、いえいえ、すいません。抜けますね。あ、いや、全然。続けてください、全然。大丈夫ですよ。大丈夫ですよ。あ、テロキ抜けた。本当ですか？まあでも、ハッピーさんとかも、かなり、ブログにはお世話になりましたね。説明。どうなんですかね。ハッピーさんのブログ見ました。すごい参考になって、やっぱあれあると全然違うと思います。まあ、そうですね。もしその商工会議所の皆さんに、説明するときに困ったら使ってください。いや、もう本当に。いや、もう、しかも全然、はい、そうですね。元素騎士のことも、商工会議所の通名はもう、そのまさに正月くらいから追ってたんですよ。で、俺もそれで聞いたぐらいな感じなんで。そうなんですね。はい。もし元素騎士とコラボできるなら、もう、やばいっていう感じでテンション上がりまくってますよ。あ、そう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 。聞きたかったんですよ。そうなんですよ。はい。ちょっと返信で聞こうと思ってたんですけど、はい、ちょっと、下世話な話ですけど、はい。皆さん、証拠を、この青年部の皆さん側に、はい、この何かメリットってあるんですか？メリットは、そもそも元素騎士さんと、はい、一緒に、ていうか、手伝えることすらメリットですし、ほうほうほう。じゃなくて、商工会議所としての体で言うと、はいはい。DAO っていうものが、これから、知っておかなきゃいけないもの。あ、なるほど。そうか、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 そうか。メタバースっていうものも、今、なんか、なんちゃらかんちゃらって、ちょっとテレビでも言われ始めているが、結局何なのっていうのを、勉強するっていうときに、ただ、単純にブロックチェーンの仕組みを話して、で、ウォレットを作ってみようとかやっても、めちゃくちゃつまんないじゃないですか。はいはいはい、ですので、その勉強会っていうのを兼ねて、実際に元素騎士っていうゲームをやってみて、このゲーム実はブロックチェーンで動いてるんですよっていうのが説明できたりすると、どんどん広げていけるっていうことになるんですよね。で、勉強はやっぱり楽しいとこから始まった方がいいですから。はいはい。っていうメリットで勉強会としてやるっていう感じですかね。名目上は。ですけど、うちの青年部としては、商工会議所青年部としては、単純に元素騎士を応援したいからっていう部分が大きいです。
フォルダーでもありますから。まあ、それがまた大敵ですよ。みんなが、こう、トークン持ってるっていうのが。そういうことです、そういうことです。ね。面白い。そうか、でも、商工会議所の皆さんも、やっぱりね、あの、確定申告のお手伝いとかも、ありますし、はい、知ってた方が絶対いいですもんね、暗号通貨に関して。そうですよね、その辺の知識とかも、ね。学んでいかないといけないなっていう感じなんで。で、学ぶべきですからね、他の人も。まあ、そうですね。はい。そうですね。ただ、元素岸さんの方にどれだけのメリットを与えられるかどうかは、ちょっと微妙ですけどね、現状。ちっちゃいもんで、その一つの単体としては。で、まあ、でも、ね、結構、それこそランドを作ってもらってとかでも全然いいんじゃないですか。はい、確かに。で、まあ、うまくいけば、リアルな方で、どんどんと広げていって、元素騎士っていうものが、メタバースの世界、メタバースっていうものに触れるときに、まあ、定番だよねってなったら、うんうん、一番いいと思うんですよね。リアルな交流でも。うん、リアルで会えないときには、ちょっと、元素騎士の世界で交流してみるか、みたいな。ことが、ゆくゆくはできるといいですよね。これ、はい。テレグラムの方で、送っていただいた、パカにあったの、はい、あ、これ今からやるんです?これから。何ですか?テレグラムの。テレグラムの、メッセージで送っていただいた。はい。内容みたいな構想っていうことですかね。この、サイトを送っていただいた。あ、はいはいはい。これは今年。今年です、今年です、これは。今ちょうど、企画している、計画している感じで、これからですね。これ、すごいっすね。いえ、全然すごくないですよね。ありがとうございます。何人ぐらい?それ自身も今もう、またコロナがすごい増えてきちゃったんで、入場制限で入っても100人ぐらいにしかできないかなっていう感じなんですよね。実は。うん、だから積極的にはちょっと宣伝できない感じなんですけど、現状。まあでもちょっとこのご時世的には仕方ないですね、うん、はい。でそういう面もあるんで、やっぱりメタバスっていいですよね。うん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 。ああ、そうですね。ハッピーさんとかちょっと通販で料理、はい、どうなんやろね。料理とかもなんかできそうですよね。なんかメタバースにつなげてチケットがないと食べられない。でどうなんやろね。なんでそれをNFT にするのかどうかっていう問題はありますけど。そうなんですよね。優越感ですかね。パンケーキのトークンで、パンケーキスタップのトークンで買い物するサイトありますよね。はい、日本人が作る。あ、そうなんや。へえ。パンケーキであるんですか。パンケーキのケーキトークン払いするマーケットプレイスみたいな。その本当に、食べ物の方のパンケーキとか、結構、スイーツ系が多かった。それこそ、うちの店が9月に多分12周年なんやけど、この周年の、ノベルティ今回 NFT にしようかなとかちょっと思ってんすけどね。おー、いいじゃないですか。そうなんですよ。まあ、それはそれでめんどくさいよなと思って、みんな、お客さんが別にみんなしてるわけじゃないんで、
そこなんですよね。その設定そのウォレットを持ってないことが一番ネックですよね。そうなんですよね。どれだけウォレットを持たせていくかっていうことだと思うんですよね。ね、そこまでしたまでいらんわって思われるんで。あれでもなんかのスマホってウォレット元からついてなかったでしたっけ？あ、そうなの。へえ。いや、そうかもしれない。いや、なんかこれシードフレーズとかどうなってるんですかね。そうなるとシークレットフレーズっていうか。めっちゃごくそうですね。確かに。買った瞬間に。なんか一緒にパスワードも送られるんですかね。でもありっちゃありですよね、そういうのも。確かに。まあ、SIM カードとかとこう載せんときは、まあまあ、携帯会社に盗まれる可能性はあるけど、それ以外は大丈夫そうですけどね。完全に頼っちゃいますけどね、携帯会社。まあ、そうですね。だったらな、まあまあ、でもあった方がいいのか、それでも。それでも自分、で、 できない人は最初からついてた方がいいですね。まあ、その僕らの思う Web3 と、やっぱり一般の人が思うその、ね、はい、プラットフォームにはやっぱり乖離があるんで、結局管理されたい人が多いわけじゃないですか。そうですね。うん。だからといって、そのウォレットがないから遊べない空間があったときに、でも誰かに管理されてたいって人はいるでしょうから、そういう形も確かにありかもしれないですよね。そうですね。だ全部中央、非中央集権がいいとはまあ限らへんねやろなとか、この日本の世の中において。確かに元素はその点、確か最初は無課金で始める場合はウォレットなくてもいらんよね。うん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 、いい想定ですよね。アプリのその層って来るんかな。そのまあお試しやってみようとは思うんやろうけど、稼ぐつもりない人来るんかなって今は思っちゃうけどね。来ないでしょうね。そこはちょっと疑問ですね。まあでもそのオリジナルのウォレットがやっぱりあるのがこうここまで当たってる、まあBCG の特徴でもあるんで、はい、まあ、そこは頑張ってもらいたいなとは思うんですけどね。お願いします、ドンさん。ハッピーさん。いや僕らもしてないです。僕も何も、はい。許し感謝してます。アンコロさんってゲーマーなんですか？どうですかね。ゲーム好きですよ。ゲーマーっていうほどではないかもしれないですけど、すごい好きです。やったりします？やります、やります。一時期ハマって、あの失明するんじゃないかってぐらいやったりもしますよ。目の話。はい、目の話、酷使しすぎて。あ、じゃあ全然オンラインゲームとかやばいですよね。僕は全くいらないんで。あ、そうなんですか。で、疎いんですよ。だからみんなにお前はあかんなってよく言われるんですけど。誰に？そんな関西弁俺ぐらいしか言わへんで。でもね、ほんと申し訳ないんですよね、うん、僕が結構なゲーマーだったらいろいろ、まあそのゲーマーじゃない視点も重要みたいですけどね。そうですね。なんか今やっぱりその一部の人からはそのゲーマー目線の意見をこう吸い上げてほしいみたいな空気感はすごいありますよね。ただハードル高くなっちゃう感はありますけどね、ゲーマー目線だと。そうですね。その初心者一元さんお断りみたいな空気が出ないかなっていう心配はありますけどね、はい、だからほどほどでいいと思いますよ、元素騎士は。なんか70歳ゲームやったことない人、かつブロックチェーン何それ状態の人でも始められるし。お、厳しい。逆にハードル高くなりましたね。だいぶきつい話しましたね。でもまあ極端な話そういうことですよね。やっぱそういうところなのかなって思いますけどね。もう FPS ガチガチの
人とか、もう FF14 でしたっけ、あのレベルのグラフィックを求めている人向けに作るのは違うのかなとは思いますけど。実際そういうゲームもあるみたいですけどね、ブロックチェーンゲームで。はい、なんか、そういうのありますよね。ないですね。そうですね。まあでも目指すところの差がね、あるから、結局 UGC しようと思ったら、もう元素ぐらいギリギリだと思う。はいはいはい。うん、ドンギツネさん、大丈夫ですか明日。早くないですか明日ね。明日、まあ、早くはないんですけど。早くはないんですね、はい。もう今日夕方ぐらいからめっちゃ眠くて。眠すぎて、ね。一回休んだ方がいいんじゃないでしょうか。僕はちょっともうこれで休みますけど。そうですね。はい。お疲れ様でございました。すいません。ありがとうございました。ありがとうございました。またお願いします。ありがとうございました。では、また。どうも。はい。頑張ってください。お疲れ様です。お疲れ様です。失礼します。お疲れ様です。では。はい。大阪楽しんでください。はい。行きますね、明日。店当てれたらね。はい。当てに行きます。びっくりするな、急に来たら。いやー、すいません。ありがとうございます。助かりました。いえ、すいません。なんか大したこともできてないですが、また何かあったら言うてください。僕もできることがあれば手伝いますんで。はい。お金ください。はい。はい、ありがとうございます。いや、儲かってるって知ってるから、俺はもらう方や。上じゃなくて、儲かってるやんけ、絶対。GST の話聞いたよ。ありがとうございました。お疲れ様でした。皆さんもお疲れ様です。すみません。お疲れ様です。すみません。失礼します。はい、まとめと一緒にしましたね。トップダウン式のものではなくて、ボトムアップを目指すような形。DAO を目指す。声を吸い上げることが、DAO につながること。って感じですかね。